ください。お待たせいたしました。3号系統桜町経由小樽茶屋行き発車いたします。ご注意ください。次は長崎大学お部屋探しの福徳不動産前です。 The next stop is Nagasaki University, number 15. はい、発車します。長崎大学
17. はい、発車します。ゲート。両足。長くしたものでございます。どうぞお願いします。カードを送ってください。どうぞ。カードを発信します。ご注意ください。出航を発車します。コンクリート補強の大塚前です。コンクリート補強の大塚前です。こんな少ないなと。 The next stop is Alcantara. The next stop is the University Hospital, number 21.
The next stop is Morimachi. はい、待ってますか。はい、失礼します。次は電車口3とルールの第8長崎本社前です。電車口3とルールの第8長崎本社前です。 The next stop is Sensamachi, number 24. はい、電話のチラシはないか。はい、発車します。ゲージ正面。次は宝町薬局前でございます。ギャラクの町幸い町より一点でかまぼこを皆様へお届けいたします。次は宝町薬局前でございます。 The next stop is Takaramachi, number 25. こんにちは。京保高校生徒会です。高校生の皆さん、電車内では他のお客さんの迷惑にならないよう公共のマナーを守って行動しましょう。はい、発車します。ゲージ正面。はい、宝町らしかないか。発車します。ゲージ正面。足を持ち出した方がいいか。はい、発車します。ゲート。
この電車は小樽茶屋行きです。大浦天主堂、浦和園方面には参りませんので、お乗り違いのないようにお願いいたします。はい、発車します。 The next stop is Nagasaki Station, number 27. 次、止まります。右側には少し寄せに言われます。発車します。ご注意ください。はい、では発車します。久しぶり。出発信号が取れてはい、北側の出発信次、止まります。発車します。ご注意ください。はい、発車します。ゲージの
下になってもらえばそうはい、ありがとうございました。ありがとうございます。しばらくお待ちください。OK、じゃあスタートします。OK、じゃあスタートします。上足左回ります。次、止まります。はい、出社します。形状が右側の足をしてください。はい、スランジから参ります。スランジから参ります。わかります。はい、じゃあどうぞ。発車します。はい、私は形状でスタートします。新大門市の正面から新大門市
新中浜地区は今新中浜地区。The next stop is Hotel Giant, number 43, しかし Terminal. 邪魔しが多い。はい、ここまでやる。